僕はキノコのランタンを作りました。頑張ったところ、工夫したところは、ライトや上のパーツ、下のパーツがきれいにはまるようにしたところです。難しかったところは、パーツをはめるところや、キノコの形を作るところです。作った感想は、一度はまらず失敗してしまいましたが、二度目はきれいにはまったので、とても良かったと思います。これで発表終わります。ありがとうございました。